母子家庭？じゃあ片親ってこと？私たちはそんなこと聞いてないわよ。最初に聞いていたらこんな食事会なんてしなかったのに。婚約者の後期のお母さんは顔合わせの場で母子家庭という言葉に露骨に声に嫌悪感をにじませ声を荒げた。そんな後期のお母さんを見た私は動揺しながらも尋ねる。それはどういう？母は女手一つで私をここまで育ててくれて、私はとても感謝してます。そうだよ母さん、失礼だろ。俺は彼女たちの人柄を見て判断してほしかったんだ。後期がそう言うと、後期のご両親はあからさまに嫌そうな顔をし、こちらを睨んでくる。人柄といっても将来の社長夫人が君のような片親の貧乏人だと困るんだよ。後期のお父さんは爪先から頭の先まで舐めるように凝視する。片親の貧乏人を認めるわけにはいかないわよ。いずれは社長になる息子のお嫁さんにはそれなりの家柄の娘さんじゃないと。後期のご両親は私たちの結婚に難色を示すが、後期も負けずに話を続ける。マリコは素晴らしい人だし、仕事だって真面目に向上心を持ってやっているんだ。そんな口を聞くよりも話くらい聞いてくれてもいいじゃないか。息子の反発を目の当たりにした後期のお母さんはじろりと私の母のことを見る。ふん、婚約者といってもまだ結婚を許したわけじゃないのよ。千代子さんだったかしら。頑張っていい服を着ているようだけど、あなたはどんなお仕事をされているのかしら。後期のお母さんの問いに対し、母がゆっくりと口を開く。はい、自営業をやっております。すると、後期のご両親は母をバカにするように話し始める。母子家庭で自営業とはさぞ貧しかったのでしょうな。自営業ってことはボロ商店でもやっているのかしら。やだやだ、そんな底辺の生活。エリート一族の私たちには想像できないわね。後期のお母さんは眉を潜め、母と私を見下す。自分のことだけでなく母親のことまでバカにされ、私は腹渡が煮えくり返る思いになる。私が反論しようと席を立つと、母が手で制する。そして母は静かに口を開いた。私の名前は香川真理子。今年で26歳。私は大学を卒業後、一般企業に就職し、今は実家で母と二人で暮らしている。父は私が小さい頃に病死してしまい、それからは母が女手一つで私を育ててくれた。母は仕事に家事に追われて多忙な中、私が寂しくないようにと休みの日にはいろいろなところへ連れて行ってくれたり、毎日おいしい料理を作ってくれていた。いつも温厚で優しい母は私にとっては理想の母親でもある。そんな私には昨年向井幸喜という恋人ができた。幸喜は私が配属された部署の先輩で、私の教育係としてついてくれたのが仲を深めるきっかけになった。私は彼の誰にも分け隔てなく優しく接する姿に惹かれていき、彼もまた私のことを何事にも真面目に取り組んでいると評価してくれていた。そんな後期から仕事終わりに告白をされ、交際へと発展していった。交際が始まってからは仕事終わりに後期と食事をすることも多くなった。マリコお待たせ、今日もお疲れ。後期こそお疲れ様。疲れたでしょ。後期のご両親は私たちが勤めている会社の子会社の社長をしており、後期もいずれは父親の会社を継ぐために今は親会社で修行中の身だという。彼は常に周りからの期待やプレッシャーと戦いながら日々の業務をこなしているため、他の社員よりもはるかに仕事量は多かった。そして少しミスをすると、そんなので会社を継げるのかなど心ない言葉が投げかけられている。そんな彼を支えたいと思い、彼の負担にならないよう私も仕事に励んだ。食事も終わりに近づき、今日の食事は素敵だったな、などと余韻に浸っていると、
急にコウキが真剣な顔で話し始める。マリコ、俺今まで以上にもっともっと頑張って父さんの会社を継いでみせる。だから俺についてきてほしい。え？結婚してください。コウキはそう私に言うと指輪を差し出してくれる。うん、私こそよろしくお願いします。私は感動で涙ぐみながら指輪を受け取り、プロポーズを承諾した。プロポーズを受けた翌週、まずは二人で母のもとへ挨拶に行く。コウキと母は交際していた頃から何度か顔を合わせており、和やかな雰囲気で食事が始まる。母はにこやかに微笑みながら私たちの婚約を心から祝福してくれた。マリコおめでとう。こんな素晴らしい人と結婚するなんてお母さんも嬉しいわ。素敵な家庭を築いていってね。お母さん。目に涙をにじませて喜ぶ母にコウキは頭を下げる。僕がマリコさんを必ず幸せにします。お母さん、マリコさんとの結婚を許していただけないでしょうか。コウキくん、ありがとう。もちろん私はあなたたちの結婚に賛成よ。二人で幸せになってね。何かあったらいつでも私を頼ってちょうだい。家族になるんだもの。母はそう言うとコウキに手を差し出す。コウキは緊張気味に母の手を取って握手をする。そんな二人の姿に私は何とも言い難い温かい気持ちになった。その後、たわいのない話をしていると母がある話を切り出す。ところでコウキくんのご両親のところへは挨拶は行ったの？それがまだで、今度の顔合わせの時しかスケジュール調節ができなくて、私もその日に初めて会うのよ。そうなの？私もコウキさんのご家族にしっかりと挨拶しないとね。これから親族になるんだから。コウキのご両親に気に入ってもらえるといいんだけど。私は心の中にあった不安な気持ちを吐露する。大丈夫。俺がついているから。ありがとう、コウキ。そのままその日は3人で食事を楽しんだ。私は結婚することを改めて実感し、身の引き締まる思いでその日は眠りについた。そして、1ヶ月後の顔合わせ当日、私とコウキ、そして母が先に着いて料亭の部屋で待っていると、少し遅れてコウキのご両親が到着する。はじめまして、香川真理子と申します。こちらは母の千代子です。こちらが父の健です。そして、こちらが母の綾子です。社長夫妻なだけあって、コウキのご両親はさすがにいい身なりをしている。所作も上品で、会社のトップに立つ風格というものを漂わせている。席につき、それぞれ自己紹介を済ませた後のこと。それで、香川さんのお宅はどういった家柄なんですかね。そうね。親族になるのなら、人となりはきちんと知っておかないといけないわ。コウキのお父さんとお母さんは、寝踏みするような目をこちらに向けてくる。私は背筋がピシッと伸びるのを感じる。そんな私とは反対に、母は落ち着いた様子で話し始める。特段うちはそれといって特別な家柄でもないんですよ。そうですか。今日はお父様は見えておられないようだが、娘の一生を左右する大事な場に欠席ですかな。コウキのお父さんがそう問いかけてきたので、私が答える。いえ、うちは父が病死で他界しており、それからは母が女手一つで育ててくれました。今は母と2人で暮らしています。私がありのままに事実を答えると、コウキのお母さんがガタンと音を立てて立ち上がる。母子家庭？じゃあ片親ってこと？私たちはそんなこと聞いてないわよ。最初に聞いていたらこんな食事会なんてしなかったのに。母子家庭という言葉にコウキのお母さんは露骨に声に嫌悪感をにじませて声を荒げる。そんなコウキのお母さんを見た私は動揺しながらも尋ねる。それはどういう？母は女手一つで私をここまで育ててくれて、私はとても感謝しています。そうだよ母さん。
失礼だろ。俺は彼女たちの人柄を見て判断してほしかったんだ。コウキがそう言うと、コウキのご両親はあからさまに嫌そうな顔をし、こちらを睨んでくる。人柄といっても、将来の社長夫人が君のような片親の貧乏人だと困るんだよ。コウキのお父さんは爪先から頭の先まで舐めるように凝視する。片親の貧乏人を認めるわけにはいかないわよ。いずれは社長になる息子のお嫁さんにはそれなりの家柄の娘さんじゃないと。コウキのご両親は私たちの結婚に難色を示すが、コウキも負けずに話を続ける。マリコは素晴らしい人だし、仕事だって真面目に向上心を持ってやっているんだ。そんな口を聞くよりも話くらい聞いてくれてもいいじゃないか。息子の反発を目の当たりにしたコウキのお母さんはじろりと私の母のことを見る。婚約者といってもまだ結婚を許したわけじゃないのよ。千代子さんだったかしら。頑張っていい服を着ているようだけど、あなたはどんなお仕事をされているのかしら。コウキのお母さんの問いに対し、母がゆっくりと口を開く。はい、自営業をやっております。するとコウキのご両親は母をバカにするように笑い始める。母子家庭で自営業とはさぞ貧しかったのでしょうな。自営業ってことはボロ商店でもやっているのかしら。やだやだ、そんな底辺の生活。エリート一族の私たちには想像できないわね。コウキのお母さんは眉を潜め、母と私を見下す。自分のことだけでなく母親のことまでバカにされ、私は腹渡が煮えくり返る思いになる。私が反論しようと席を立つと、母が手で制する。そして母は静かに口を開いた。そんなことをおっしゃるようでは、お宅の会社を潰すことになりますよ。そういった母の声は冷たく、怒っているのをひしひしと感じさせる。うちの会社がボロい商店なら、子会社のあなたの会社はもっと経営が悲惨なことになっているのでしょうね。そんな風におっしゃるなら、今後はうちとの提携は降りていただきます。それでも本気と捉えていないコウキのご両親は母の言うことを笑い飛ばす。何を言い出すんだ。お宅のボロ商店なんぞ私の会社の足元にも及ばんだろうに。そうよ、娘の前だからって見栄を張っちゃって恥ずかしいわね。私と母は真顔のまま無言でご両親を見る。コウキは目元を押さえながら痛恨の表情をしている。は？なんだって言うんだ？コウキの様子を見て、コウキのお父さんを笑うのをやめた。さっきも紹介した通り、お母さんの名前は香川千代子さんで、俺が今勤めている会社の会長さんだよ。コウキが言うと、みるみる顔が青ざめていくコウキのご両親。嘘だろ？コウキの会社の会長ってことは。ああ、父さんの会社の親会社で大口の取引先の会長さんだよ。コウキが諦めきったような声でそう言う。そんなまさか。コウキのご両親はそれぞれに驚きの声を上げる。母は父亡き後、一人で会社の切り盛りをし、長年社長としてグループ会社を引っ張ってきた。早くに信頼できる後継人を見つけてからは、会長という立場に退いたものの、子会社の管理等は行っていた。かくいう私も、会長の娘ということは内緒で、一般の採用試験を受け働いている。もともと会社を継ぐ予定もなく、変に特別扱いをされたくなかったこともあった。違う会社に入社することもできたが、働いている母の近くで働きたいという思いもあり、今の会社に就職することを決意した。なんでそんな大事なことを言わないんだ。そうよ、そうだと知っていれば私たちも。コウキのご両親はおろおろとうろたえながら話し出す。私たちが詳しく言う前に母子家庭の貧しい生活と罵られてしまいましたので、私はともかく大切な娘まであんな風に侮辱しておいて、
他に何か言うことがありますか？母は静かに返す。そっちがそんな暴挙に出るなら、結婚の許しなんて出すことなんかできないぞ。母の言葉に言葉を詰まらせる後期の両親だったが、少し考え直した後にそう言い出した。すると黙っていた後期がバンと机を叩き、勢いよく立ち上がる。もうあんたたちには我慢の限界だ。結婚の許しなんていらない。あんたたちとは絶縁する。は？え？後期の両親はそれぞれすっとんきょうな声を上げた。昔から父さんたちの他人を見下す態度が嫌だったけど、結婚前の顔合わせという大切な場所で、あんたたちは俺の婚約者とお母さんになる人に何を言った？どんな態度をとった？わかっているのか？後期は声を荒げる。後期、お前いきなり何を言い出すんだ？そうよ後期、仕方ないじゃない。知らなかったんだから。後期のご両親は目を白黒させているが、後期は淡々と続ける。今日のマリコとお母さんへのあんたたちの態度を見て、俺は見損なったよ。あんたたちの結婚の許しなんかいらない。会社を継ぎもしないし、俺はあんたたちみたいには絶対にならない。後期はご両親に向かって絶縁宣言を突きつける。後期、親に向かってなんだその態度は。そうよ、会社は後期が継いでくれないと。そう言いかけると、後期のお母さんは口をつぐむ。は？俺が継がないといけない理由でもあるのか？後期がご両親にそう問いただすと、後期のご両親は言葉を詰まらせた。すると、母が口を開く。後期さんが会社を継がなくても、今度そちらの会社には詳しい調査が入る予定ですよ。そんな。私の知らなかった事実を聞き、驚いて母に問いかける。そうだったの？ええ。以前から後期くんのご両親の会社では不自然な退職が多くて問題になっていてね。これを機に子会社全体の調査を開始するところだったの。そんなことをされたら。後期のお父さんは慌てふためいており、何か隠しているのは確実だった。はあ、自分たちの責任から逃れようなんて思うなよ。お願い、後期助けてくれ。そうよ、家族でしょ。後期はご両親がすがるのを無視し、こちらに向き直る。マリコ、お母さん、本当に両親が申し訳ないことをしました。両親とは今日限りで縁を切るので、どうか結婚させてください。小さくなる後期に私は優しく話しかける。後期、私はあなたの人柄が好きで、これからも支え合って生きていきたいと思ったから結婚を受け入れたの。私もご両親に言われたぐらいで結婚を諦めたくないし、これからも一緒にいたいと思っている。私はそう後期に伝えると、母の方へ向き直った。お母さん、私からもお願い。私が母を見つめると、母も微笑んで声をかけてくる。後期くん、あなたが優しくて立派な青年なのは私も分かっている。私もあなたたちを支えていきたいと思っているし、二人の幸せも願っているわ。ありがとうございます。本当にありがとうございます。母は何度も頭を下げる後期の手を取った。後期のご両親はその光景をほうけたように眺めている。マリコ、お母さん、もう行きましょう。これ以上ここにいる必要もないですから。ええ、そうね。お母さん行きましょう。待ちなさい、後期。後期行かないで。騒ぎ立てるご両親だったが、後期は無言で去っていった。その後、後期のご両親の会社を調査したところ、取引先に対し水増し請求などを行っていたことが明るみになった。一斉に退職していった社員は、そのやり方に反発した人たちだったそうだ。事の重大さを認識した母は、後期のご両親を社長の座から降ろさせ、新たな経営者を立てた。会社を解雇され、路頭に迷うことになってしまった後期のご両親は、何度か後期のところに連絡してきたが、後期は自業自得だと言い、ご両親の連絡先を着信拒否にした。
後期のご両親は他の子会社に雇ってもらえないか直談判したらしいが、どこも受け入れてくれるはずもなく、アルバイトを始めることになったと聞く。持ち家や自慢のブランド品を売ることになり、ひもじい生活を送っていることだろう。一方、私たちは二人で母の会社を支えていく決意をし、日々慌ただしい生活を送っている。今は結婚式の準備を進めており、公私ともに充実した毎日を送るのだった。